え、ちょ、聞いて。今日の緊急ニュース。日食があるらしい。今日は見逃しちゃいけん日だと思うので、地元の海に行って見てこようと思います。今日はもう日食があるってことで急いでマジでもう飯バーって食ってもう急いで海行って準備しようと思います。できます。じゃとりあえず飯食う。いや飯食ったけんとりあえず家帰って準備して出発です。よし。はい、じゃあちょっと準備して今から海行くっちゃけど、なんかもうカメラとかなんか太陽を映す用のレンズとか持ってないけん、とりあえずサングラスでしょ。めっちゃサングラスプラスサングラスと頭ね、うん、頭のやつおめっちゃ用意したっちゃんね。あるやつをもっとあったけどちょっとさすがに持っていけんかったわ。今日はこのサングラスで、まあ、できるのか知らんけど、まあ、まあやってみようって感じね。撮れたらもうそれでいいやんねって感じ。プロのカメラマンじゃないし。そうそう、素人がね、皆勤宿に、ね、触れる機会はなかなかないけど、これででも撮れたらもう最強じゃない。3つサングラスあればもう OK。 いい、うん、こっちもあるし。そう、そんな感じ。じゃあ向かいます。まあできるのか知らん。来てみようって感じね。撮れたらもうそれでいいやんねって感じ。プロのカメラマンじゃないし。そうそう、さっきジョイフルでカズマが福岡に帰ってて4回目のジョイフル。3回目よ。うん、4日で3回目の。そう、4日間で3回目のジョイフル済ませたところです。今日の日付は6月21日。今日日食っていうのを今日知ったっていうね。やけん、まあカメラの準備とかレンズの太陽用のレンズとか全然持ってないけんわからんちゃけど、サングラスとりあえずまあ急遽用意したやつです。小学校の時に1回なんかここで皆勤日食あったらしいけど、その時確か天気悪くてね、曇りとか雨とかで多分見れんかったじゃんね。で今みたいな。で今回の日食っていうのは全部が完全隠れる真っ暗になるやつじゃなくて、なんか部分日食らしくて、太陽の光はこう漏れとんやけど、まあちょっと被るみたいな。でなんか一部被るみたいなね、まあそういう感じで。なんか日本全国で基本見れるらしいんやけど、なんか九州とか西下の方沖縄に行くほどその被るところが大きいらしい。で俺ら今福岡結構ね、しかもなんかずっと雨予報やったのになんかね、今こうちょっと晴れてきたって感じね。そう、結構ラッキーじゃない。で夕方のまあ3時4時とかに日食が起こるらしいんやけど、沈む時間帯やん、西やん。俺ら地元の海は西なんよ。もうナイスって感じ。俺らのための日食よ今日は。まあ、とりあえず海に着きました。天気的にはまだ曇りなんやけど、4時ぐらいやとしたら太陽はあっちのちょっと上ぐらいやけん、あそこがまあ晴れれば日食見れるかなって感じでございます。今日めっちゃ綺麗よ、砂浜が。なんもない。たまにねワカメとかで散らかっとるけどね。ちょっと聞いて、今ねこっち来て1時間経ったっちゃけど、見てこの人なんかゲーム始めた。2時前なんやけど、まあ日食の時間がまあ3時半過ぎぐらい、4時前やけん、あと1時間半ちょいあるじゃんね。天気は雲が薄くなって太陽見えるようになって、あっち側は結構ね晴れとっちゃう。もう人泳ぎしようこかな、こいつゲームしようし。なんでここでゲームするマジで。俺が教えちゃっちゃけどね。まあてことで人泳ぎ。ああ暇すぎてここでプカプカタイム。めっちゃ気持ちいい。太陽真上にあって、このちょうどいい朝さで、このちょっとひんやりな海の中。ああ、いいわ。海の中をチェック。あと多分ね30分ちょいぐらいで日食が始まるっちゃけど、見て
だんだんね、あっちから青くなってって、今ね、やっと太陽線ここやん、ここやん、これね、めっちゃ晴れてきたけん見えるかもしれんぞ。うまく撮れるかがポイントでございます。もう待つの疲れてきたね、早く来すぎた、 2,3 時間前ぐらいから来てしまったけん。でもね、もうめっちゃ暑い、もうめっちゃね、太陽出てきてやばい。20分ぐらいで多分始まるけん、サングラス貸さないとどんくらい見えるのかみたいな、ちょっと確認みたいにしとくわ。まず1個で見たら、まあもちろんめっちゃ真っ、ちょ、携帯の容量がなくなったけん一旦データ消しよったわ。ちょっと待って、やり直し。サングラス1個じゃね、普通に眩しいっちゃけど。2個目、これつけます。これつけたらこの時点で結構視界は暗くて携帯の画面見えんちゃけど、太陽は余裕でまだ眩しい。3つ目つけます。3つ目はこれ、ちょっとね、なんかピンクフィルターみたいな感じになっとるね。まあこれつけます。これつけたらなんか波とかがちょっと赤っぽいわ。太陽見たら太陽ピンク、太陽ピンクやん、やば。はい、じゃああと1個、4つ目、もうやばい、もうやばいわこれ。4つ目、つけ方がこんなんでいいか。いけ、4つ目つけたら、まあなんやろね、めっちゃねピンクやけど、太陽が丸は綺麗に見えて、なんかめっちゃ眩しいってはもうならん。いけ、4つあったら多分ねいいかもしれんね。これを一旦 iPhone のカメラでちょっとやってみよう。はい、じゃあやばい、もうね結構人集まっ、なんか集まってきよるわ。やっぱみんな日食のこと知っとっちゃうね。ほら結構集まってきよるわ、こうやって。多分これみんな日食見に来た人たちやな、あそこにもらえるやつ。あ、そうなの。うん、多分。まあ太陽もちろんこれで見たらもう全然意味わからないよね。ってことでレンズ1個目つけます。1個つけたら、まあちょっとわかるかな、ちょっと暗くなるな、ちょっとやな、全然変わらん。はい、2つ目、2つ目はわかるか、ちょっと暗くなったよね、こんな感じ。これで太陽見たら、あー雲かかった、やり直し。やって、もう58分だって、あと1分で多分ね重なるっちゃんね、重なるんやけど、どうしようかな。一旦俺が見て、あ、重なってきたわってなったら、カメラの画面に切り替えるっていう作戦でいこうかや。でもね、まだ重なるって言うても太陽見た感じ、全然重なってないよ。まだね、綺麗に丸。なんか時間、予定時間の4時になったんやけど、まだなんか全然重なる気配ないね。分からん。あ、でも待って、なんかね、下の方がちょっと気持ち黒いのがある気がする。こんなんじゃカメラとかで撮ってもわからんな。でもある気がするんよな、ある気がするわ。今見たけど、なんかね、下がちょっと欠けてるような、欠けてないようなっていうレベルでございやす。これがサングラスつけたらこんな感じ。もう一個サングラスつけたら、こんな感じ。待って、ミスった。開始が3時59分って書いてあったけん、そっから始まって普通にもうなるんかと思ったけど、全然ならんやんって思って、もう一回カズマがなんか調べたら、なんか全然時間違うこと言って、と思ってもう一回調べたんよ。そしたら3時59分に始まるらしいけど、多分めっちゃゆっくりなんよね。で、最大が5時9分やけん、あと1時間あった。ちょね、今結構時間ちょっと空けたんや。1分経って見たら欠けてきたのが分かるよ、見てね。これを暗くして、下の方がね欠けとるんよな、ズームで。あ、これわかるかもしれん。ほら皆さん見てください、
ちょっと欠けてるのがわかるぜ。すげえ。もうちょっとがピークらしいよ。なんか今インターネットで見たけど、今日が夏至らしくて、で夏至で日食が見れるのが372年ぶりらしい。やばくない？これ絶対今見とって超ラッキーじゃない？なんか見えてきましたね。どうどう、こんな感じで。もうちょっとがピークの時間って書いてあったからこんなもんですかね、今は。40% です。41% ぐらい折れてる。写真撮ったとか、いや、これ見てもらえるの見てたから、あれどうやったらやるか。感動しましたね、これ。あれ、フラッシュになった。落ちちゃった。フラッシュなし。え、すげえ。ありがとうございます。いや、さっきはなんかめっちゃすごいおじいちゃんおばあちゃんに出会って、いい何双眼レンズ、あのレンズ借りてみたらめっちゃ綺麗やったけど、やっぱサングラス4つ重ねるとこのクオリティってことで、さっきなんか出会ったなんかおじいちゃんとおばあちゃんがなんかそのもう日食を見る用のレンズ持っとって、双眼鏡っていうとかやな、あれ持っとって、それで見たけど、見させてもらったけど、めっちゃ超見えた、超綺麗やったマジで。そう、俺らはそういうのないけん、こうやってサングラス4つ携帯に重ねて写すっていう、ね、でも結構見れとったって。もうね、大快晴になったけど、めっちゃもうそれはもう最強に運が良かったね。意外と今日海に来とる人なんかあんま日食見てない。ただ多分日曜日やけん、普通にただ泳ぎに来ただけみたいだった。じゃんじゃん、日食終わり系です。なんかやってるよ。やべえ、なんかやってるよ。もうバリ重なっとるやん。なんかもうね、もうなんか三日月みたいになっとる。すげえ、なんかやっとる。え、あ、これすげえ、これすげえ。1、2、3、4、あ、これやばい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 。1、2、3、4つ4つ。すげえ、近くない？なんかえ、もう反射してなんか太陽が映っと、綺麗。なんでやねんこれめっちゃすごく綺麗よ。あ、こうしたらめっちゃ見えるんやね。うん、そうね。そうやったらこれがこういう感じで映ります次見れるのは知らんけど、まあ300年後じゃね、また俺ら生きとらん、わからんわ、しんどわ。まあでもね、今年は12月に本当はね、チリとかアルゼンチンで皆既日食もう完全に重なるやつが見れるらしいよね。まあ12月にコロナのせいで行けるのか行けないか分かりませんが、眩しい、うん急に4つ外したら眩しいわ。うわ、太陽も見れなくなったもん。以上、緊急レポートでしたバイバイ、焼けようぜ。こんな感じなんでございます。